おはようございます。今日は10月25日です。週が明けましたので週足から今日は見ていくんですけども、もう今週が最終週ですよね。4週目で10月の取引終わりますので、まあもういよいよ11月を残すのみということになってきます。まあ、12月はね、前々お話した通りにそんなにね1ヶ月丸々トレードってできませんから、まあ正味今年のトレードは10月が終わったら終わりぐらいのスタンスでいいんじゃないかなと思います。皆様今年どうだったですか？学びになりましたか？こちらの方をご覧ください。じゃあ週足の方見ていきますけども、週足はですね、まあ大体昔を遡るとこういう風な過程がありまして、上底がありまして、でこの2つの線の幅の内側で行ったり来たりしてたわけですよね。ですんでここに当たれば跳ね返って上に行くし、まあちょっとね潜ったところでやっぱり上に行くし、この線に当たれば下に行くしっていう感じでございました。でも今回ここを突き破ってブレイクしたわけですよね。要するにフェーズが変わったわけなんですよ。これからのフェーズはこちらの上の方で展開されることになるよということでした。でも行動の限界点というのはね、必ず訪れるもので、こういうふうに、ね、バイデン政権になってからぐーっとね上がってきた相場だったんですけども、ここに来て上昇に限りが見え始めたよと。で、今週は、先週ですね、正確に言うと。先週はレンジに入った後、上に行くのか下に行くのかということで、下の方に大きく行ったっていうのが、まあ結果だったと思います。デイリーの方に移してみますね。はい、デイリーの方は、ですんでね、こういう風にエリオット波動みたいなのを描きながら、エリオット波動ではないですけどね、ぐっと上に行ったのが、高度の限界点を迎えて、このレンジを作った瞬間に、転換して、下降に入りましたよね。で、ただいま、ここら辺の揉み合いが、ちょっとね、影響を及ぼしていて、これから、揉み合いに入ってね、それから下に下がるんじゃないかなと思ってます。上に行く可能性がほとんどないよ、ということは、これエリオット波動を完成してるわけじゃないんで、ちょっと惜しかったんですよね。で、こっからは、今まで上がった分が、別のフェーズで展開されていくのかって感じると、こういう風な形で取るんじゃないかなと思います。要するに、この力点よりも上で、この力点よりも下、こういった感じの、レンジを描くんではないかなっていうふうに簡単に考えております。で、最初4時間です。4時間はこちらの方にレンジを作ったかなと思ったら、レンジをすぐに割っていきましたね。ということで次のレンジ幅はこういうふうな形になってきます。これを破ると、下の方に向かって破ると、大きく下にずれ込むよということになってきますんで、今度はこちらのレンジの感覚で勝負することになりますね。これ。じゃあ1時間をどう見るのかってことになります。はい、1時間は先週の金曜日お話した通りにダウントレンドにも入りましたよね。だから今週は売りでいけばいいってことになります。これが1時間の見方です。はい、さらっと説明しましたけども、大事な要素はしっかりと入っておりますので、あとはね、セルの方に、向かっていくエントリーポイントを探すだけになります。今日月曜日はそんな日にしようかと思います。それでは。